おはようございます。お肉まプラスです。今日はまたいい天気で、昨日ほどではないですけど暑くなりそうですね。今日はちょっと朝お茶の水に用事があって今行って帰ってきました。で、今日は仕事で神奈川の横浜の泉区というところに行く予定です。今日もでは占いについて語っていきたいと思います。今日の僕の総合順位は第4位と上位の方ですね。で、星の数が金運が星4つ、恋愛運が星5つ、仕事運が星4つ、健康運が星3つとなっております。で、まあ恋愛運がナンバーワンということですね。で、ラッキーカラーが緑。で、コメントが、あなたの情熱が運命を変えそう。本当に望む結果のために、たゆまぬ努力を、と書いてあります。まあ、恋愛は、まあ、特定な人がいるということではないので、まあ、恋愛というか、まあ、自分が今、目指しているものっていうんですかね。まあ結局宝くじですよね。宝くじの数字3をどうしても当てたいという情熱は確かに今一つだけあります。ではその昨日の数字3つの検証をしてみたいと思います。僕の予想数字が274で、当たりが599ですね。ちょっとかすりもしないで遠のいたような感じはします。まあ、ただなんとなくこう反応してこう回るっていうのが、こうだんだんこう前の方に感じる、あ、もうここでこう反応するなっていうのが、なんか分かってきたような、分かってこないような感じですね。一体何に反応してるんでしょうかね。まあそんなことで、今日の予想数字は167ですね。で、まあなんとなく昨日雑にやったっていうか、まあちょっと朝早かったんでパパッとやっちゃったんですけど、まあやっぱり雑に、まあ何事もそうですけど、雑にやるのは良くないのかなということで、まあ昨日よりは若干丁寧には予想してみたんですが、まあそうですね、情熱が運命を変えたらいいですね。まあでも、たなんか当てても一口200円なんで、多分7万とか8万ぐらいです。で、まあ、人生は変わんないと思いますが、まあちょっとそれからつなげる何かがあったらいいなと思います。では、お肉まプラスでした。また。